サンデー漫画クラブのお時間です。この番組は出版界の片隅にいる4人が漫画についてゆるく語っていく番組です。お送りするのは海外漫画の翻訳をしている原と、漫画編集者の林と、書籍編集をしてます島村と、デザイナーの多田です。はい、さて今日は誰がどんな漫画を取り上げるんでしたっけ。はい、林です。はい、今日取り上げるのは増田薫さんのいつか中華屋でチャーハンをというグルメ漫画です。はい、ということで、まあ、なんていうか漫画らしくないよね、外の見た目は、うん、そうですね。僕も結構これ買いに行った時に、料理エッセイのコーナーにありました。あ、でもまさにグルメレポートエッセイだと思いますね。本当に。なるほどね、なるほどね、うん、はい、これ どんな漫画なんでしょうか。いや、これはまず変わってるんですね、ちょっと他のグルメ漫画とは違うのは、うん、まず、まあ、タイトルの通り中華屋さんをメインに取り扱ってるんですけど、もう増田さんが普通の定番中華料理を食べ飽きたっていうところからこの本が始まってるんですよね。なるほどね。なので取り上げる作品は1は1料理っていう感じなんですけど、うん、なんか例えば中華屋さんなのにオムライスを出しているところとか、うん、あんかけカツ丼それ中華なの、うん、っていうやつとか、あとはダルメン何みたいな、ね、こう聞き慣れないやつ、うん、あの要は変化球、はいはい、変化球中華ですね、はい、を取り上げてる作品で、まあ、これ見たことない料理ばっかなんですけど、うんうん、まあ、美味しそうっていうのもあり、はい、かつなんでそれできたのっていうところをこう、うん、あの増田さんのなりにこうお店の人に聞いたりとか、うんうん、意外とその近くには似たようなメニューを出してるダルメンっていうところを出してて、うんうん、この地域ではすごい有名みたいなの、そのなんでじゃあそうなったのかなっていうのを彼の目線で探っていくっていうのが面白みだと思いますね、うんうん。これスタンドブックスっていう版元だけど俺初めて知った。僕もそうですね。もともと、はい、ジムコロだったかな、そのウェブで連載してたのが先で、はいはい、で後からうちで書籍化しませんかっていうふうにあのお声がかかったみたいですね。うん、なるほどな。まあ値段もね、漫画としてはちょっと高めな印象ですけど、漫画というのであれば1600円税別ですけれども、でも中はねカラーも入ってるし、うん、豪華ですよね。でなんかページごとに色変わってたりしておしゃれだなっていう感じですよね、うん、おしゃれで面白い、うん、一部二色ってことか、ね、一部一色釣りかな。あ、そういうことなんか、ね、ちょっとおしゃれな作りですよね、うんうん、そうね。これもさ、なんかこうあの日本の本って基本的にはこういうジャケットというかブックカバーがつくじゃない、はい、でこれブックカバーなのか大きな帯なのか、これでも大きな帯扱いでしょ、ね、若干ずれてる、そうそうそう、これを帯と言い張るというあの変形ですよね、あの本の形も多分。あ、そうなんだ、うん、で佇まいとしてもちょっとこうカバー、今そのあんまりこれはちょっと後で言うかもしれないんですけど、こう、うん、推薦文とかが入っている大きめの帯を外すと、うん、こう照英というか、はいはい、本来の照英が出てくるんです。これが本来の照英、本来の照英だいぶシンプルなのが出てくる、ね、とてもいいよね、俺この大きな帯なしの形すごい好き、うん、ペーパーバッグのスタイル、そうそうそう、日本の本ってやっぱね、あのジャケットにせよ帯にせよ情報型なところがあるので、うんうん、これぐらいな方がいいよ。でもね、でも私もね、あの絶対照英はこのおじいちゃんの、例えばすごいアマゾンとかの照英は絶対こっちの方がいいって思うんですけど、うん、でも私がこの担当編集だったら、うん、っていうのを考えると多分こういう特殊帯になったんだろうなっていうのはもう想像に固くないですよね。これで並べることはできないとそうですね。まあでもちょっと中の話しようかなと思うんですけど、はい、そうです。まずこうさっき言ったように一角全部で15種あって15種類の、あの中華料理が出てくるんですけど、うん、特に私すごくいいなと思ったのが第9話のオムライスの回。オムライスの回、中華屋、要はこの中華屋さんなのにオムライスがある、もう洋食ですよねもはや、はいはい、ただそのお店によってその若干中華要素が違ったり、例えば中がチャーハンだったりとか、うん、でこれね、これが最多だと思うんだ。第9話オムライスが5皿も食べてるんですね、この増田さんは食いすぎだよどうか。でなんと10話はカレーがテーマなんです。中華屋さんのカレーがテーマで、これは6皿も食べてるんですよ。うわ、オーバーカロリー、そうそうそう、死んじゃう。でなんかそのここ単に食べて美味しいうまいだけじゃなくて、この違い、このあれ思ったより思ったのと違うとか、うん、そこの発見というかそのディグっていく感じが、うん、とても新鮮で、私はなんかこう本当にグルメ漫画でも劣等者なんですね、はっきり言って。もうあらゆるものが出てるし、はいはい、ハンバーガーだけを取り上げてグルメ漫画とか、
そのもうやり尽くしたやろって正直思ってたんですよ、グルメ。だから異世界のグルメも始めたりとか、ダンジョン飯とか、ダンジョン飯とか、まあ、あとはなんかおじさんがこう山に行って作るとか、はいはい、でもこれでも3もう思いつくだけでも 2,3 冊ぐらい文章があったりするんですよ、うんうんうん、その中でもなんかこういう視点って、しかもすごく有名な中華屋さんじゃなくて、あなたの近所にもあるかもしれない、その日常のちょっとしたこう、うん、ハッピーを見つけるというか、うん、このまあなんだろうな、ちょっと楽しく心がふわっとするような楽しさを見つけてくれる視点を、うん、がすごく新しく私は感じたんですよね、うんうん、まあ、あとこれはみんな話すかもしれないんですけど、やっぱその料理を通して浮かび上がってくる文化を伝えることとか、うん、なぜじゃあこの人はこういう料理を作ってあげようと思ったのかみたいなところの、なんかその優しさ、うんうん、なところにちょっと触れる感じがすごく素晴らしいし、これは増田さんの視点じゃないと浮かび上がってこなかったんじゃないかなって思うんですよね、うんうんうん、そういう意味ではなんかいろんなグルメ漫画あるけど、オンリーワンの魅力がすごくある作品だと思うんですよ、うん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 、で絵で見て美味しそう、さっきちょっと申し遅れでそうかなって話したの、はい、僕は別にそんなに美味しそうに俺には見えないがまあなるほど、はい、でまあまあ絵を見て美味しそうで、なんでこれをここでこの料理が生まれなかったかっていうと、文化的面白さ、うん、あとさっき言った増田さんのユーモア、人柄、うん、ね、これがね三位一体になって、なるほど、そう、牛豚鶏の黄金コンソメスープのようにそれ言おうとしてたでしょ、今もめっちゃメモ読んでます途中でそういう絵も出てきますけどね、そうそうそう、だここのこのなんだろうな、ミラクルがすごく化学反応としてこういい方向にいってるなと思うんですよね、うんうん、まあ、あとはまあちょっとあんまりまだ言いたいことあるんですけど、うん、あんまり一人やりすぎると面白くないので、うん、なるほど、はい、なんかどの料理美味しそうだったからでも全然いいんですけど、おーおー、そうか、あでもさ先にこの作者の話した方がいいですね、 そ, あのそもそもさ増田薫って誰っていう話になるわけじゃん、うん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 、で漫画家としてはこれデビュー作、デビュー作だった、あなんか同人ではちょっと書いたことあるみたいですね、そっか、で林さんがねこれやりたいって言った時に、まあネットで検索して買ったんですけど、アマゾンで買ったんですけど、うん、そこに書かれたのが8人組ソウルバンド思い出野郎 A チームの増田薫かって書かれて、うん、マジみたいなあ思い出野郎 A チームの人なのみたいな、でね、俺さ3年ぐらい前から結構音楽をまた聴くようになって、うん、で日本の中に結構面白いバンドっていうかグループが、うんうん、まあ今やかなりいるわけだけど、うんうんうん、その頃にさ思ったのがセロとかさ、あと誰だ、サチモスとかね、さあいろいろいいのが出てきたなっていう中で、思い出やろう A チームって、あいいじゃんこれって思ってたんで、ちなみに私はこう本の中でもバンドしてるという話して、うん、その思い出やろう A チームというバンドでこういうのしてますって言ってるんですけど、うん、ここ完全にスルーみたいな感じでプーンぐらいに思った、あだからいろんなところをツアーで行けるんだ ね、みたいなぐらいにちょっとお恥ずかしながら、はい、そこはとてもスルーしておりました。で後でバンドの人の漫画なんだねって教えていただいてから、はい、あそうなんだと思って YouTube でポチッと聞いて、はいはい、あこんなバンド、おしゃれなバンドだったんだって、週末はソウルバンドとかね、うん、めっちゃ名曲だよ、ちょっと後で聞きながらねご飯食べましょう先に聞いてろよこの人なんか思い出やろう A チームのサックスを担当してる方みたいなんですけれども、まあ、このバンドが所属してるこうカクバリズムって、まあ、割と島村が、うん、まあ、結構なんていうんですかね、若い頃からずっと好きな一緒に育ってきたというか見てきたレベルなんですよ。でもともと Your Song is Good っていうオルガン主体のインストゥルメンタルバンドがそのレベルのスタートなんですよ。でその後にサケロック、星野源がいる、あ今をときめく星野源がいるバンドだったんですけど、それもインストゥルメンタルバンドだったんですよ。そうだね、でさらにだってサケロックってあとはさ、その在日ファンクにその、あそうですね、あとね、なんかこういく、でその後セロ、さっきおっしゃったセロ、うん、まあ、これはボーカル の, ある歌物のバンドなんですけど、その後にまあ思い出やろう、まあいろいろいるんですけども、思い出やろう A チームも入ってる。なるほど。でこのバンこのレーベルの角張りズムって、この0年代から、まあ今までに日本のインディーズシーン、うん、まあ、ユースカルチャーをまあ牽引してきた、うん、まあ、唯一無二のレーベル。なるほど。本当にこの角張り渡るっていうレーベルの社長がいるんですけれども、うん、この人が見つけてくるバンドも次々とやっぱりそのシーンの中心になっているというところだったんですね。で
この、まあ、レーベルがやっぱ新しかったところは、もともとそのインディーズシーンっていうのはあの、まあ、ヒップホップだったりとか、うん、パンクだったりとか、うん、まあ、そういうことが多かったんですけれども、最初の、レーベルの1段目がその Your Song is Good、うん、オルガンのインストのなんか音楽だったわけですよ、うんうんうん、でこれは、すごく衝撃的で、うん、あの今までのユースカルチャーって割と激しい音楽だったりとかするんですけ ど、まあ、スカなのかジャズなのかソウルなのかみたいな、こう曖昧なところでやってたんです。これって要はそのクラブシーンでそういったものがかかるようになってたんですよ。だから今まで日本の音楽シーンというのはロックとかブラックミュージック主体なところにラテンとかジャズとかそういうもののある種それまで終焉的なジャンルっていうものから影響を受けたものをすごくかっこよくやった、うんうんうん、あのレベルだったんですよね。でその後サクロックも、細野晴臣が70年代やってる、うん、エキゾチカミュージック、うん、マーティン・デニーとかああいう軽音楽みたいなものを、うん、あの昇華したような、うん、あの音楽をやってるバンドをリリースさせたりとかして、ある種かなり新しい風を、うん、あの吹かしたレベルで、でこの思い出野郎チームもかなりソウル、今のソウルっていうよりちょっと70年代とか60年代のソウルの影響を受けた、うんバンドなんですよ。それをなんか割と日本的にやってるっていう感じが、そこがチャームだと思いますね、うんうんうん、でやっぱあのカクバリズムはあの世界のこう海外のマニアックな音楽をすごく日本的、日本のリスナーがすごい聞きやすいように、うん、あのやってるようなバンドをすごくリリースしてるので、でこの漫画を書かれ、この漫画をその彼が書いたっていうのはすごく僕の中でつながる話で、うん、なんか要は文化、まあ、中華料理っていうのをこう日本のローカライズにどうやってするのかっていう話を、うんうん、多分かなりこだわって、うん、あのこの漫画でもあのガチな取材をしてるわけですけれども、はい、でもそれと音楽と一緒で、うん、あの海外の音楽っていうのをより日本の中で、うん、うまくっていうかその馴染むようにする、うんうん、ことのなんか文化的なあの作業っていうのが、うん、多分この人多分すごい興味あるんだと思うんですよね、うんうん、でそれをこの漫画でやってるっていうのはなんかすごいつながってる感じがありましたね。なんか後書き漫画でもね、他の文献とかに残らないタイプの食文化のちょっとした記憶になってしまう。いや本当民族史ですよこれは、うん、そうそうそう、うん、でその、彼がこうやってること自体がなんかそういう、あとなんか東京的だと思ったんですよ、このなんかやり方。なんか今町中華って割とこう本も出てるんですけども、うん、北お父さんとかやってるんですけど、これって今の若い人もそうだと思うんですけど、なんかに東京的な風景だなって思うと思うんですよ。なんか純日本的な、なんと下町で親しみやすいっていう、まあ、どこにでもある町中華っていうのはなんかちょっとこうレトロな気持ちもありつつ、うん、なんか想像する自分の日本の東京のイメージっていうのにすごく合ってる気がしていて、それがなんか音楽とつながっていて、なんかすごくいい漫画だなと思いましたね。結構僕も楽しんで読みましたけど、まあ飯がうまく美味しそうに欠けてるかどうか、うん、みんな厳しいないや僕は結構美味しそうだなと思ったんですけど、あ、よかったよかったただ、あの、なんですかね、これウェブでさっき僕知らなかったんだけど、まあもともとカラーだったんだろうなと思って、すごい手間かけてね、水彩で色つけてあると思うんですけど、やっぱ本になる時にモノクロになっちゃってるのはちょっともったいないかなという気はしました、ね、これ全部そうなのかな、カラーなのかな、カラーか、それがモノクロになってるのかな、あのカラーのページも残ってるわけですけどね、当然ね、多分これあのなんだ、帯の部分、さっき疑問、うんうん、疑惑の帯の部分に結構カラーのついた原稿が載ったりするから、うん、元はやっぱりみんなカラー、あー、まあ確かにカラーだったらちょっと見栄えする、うん、私電子で買ったんですけど全部カラーですね、ですよね、うん、あ、そうなんだ、うん、へえっていう気はしましたけどね、うん、あとさっき言ったその何ですか、文化史と不動史的なことで言うと、うん、ちょっとその何ですかね、その輸入文化どうそのローカライズして変わっていくかってところで、途中でなんかちょっとそのあれこれ広東料理じゃなかったっけみたいな感じで間違いがあってね、専門家の方で聞くっていう、まあ本格的な部分もあるんだけど、
ちょっとその本人のこの、それも増田さんって方の多分キャラクターの部分だと思うんですけど、うん、結構思い込みでこうじゃないかな、みたいな。あれ違ったかな、みたいな。でも一応、だから仮説を立てた上での、あの、思い込みと仮説と分析でいくんですよね。そうそうそう、そこはちょっと、なんつうのかな、本格的なところは間違えないようにっていう部分もあるんだけど、うんうん、ふわっとしてるところもちょっと面白いっていうか、文化的誤解みたいなのが入って、結局わかんなかったな、みたいな。そう、あとすごい正直に好きなのは、もう全然わかんないって開きなるところがあるんですよね。そうそうそう、なんかそこの肩肘の張らなさというか、もうすごく魅力の一つだと思います。だからやっぱキャラクターでしょうね、書いてる方のキャラクターがすごく発揮されてるなっていう感じがしましたよね、うんうん、いや本当にこう強調していたのは単に分かんないじゃなくて、自分で調べたり仮説立てたりして、うん、でも分かんないってちゃんと言ってるところですよね。そうそうそう、でものすごい一人で盛り上がってんだけど、うん、読んでるからそれそうかなみたいな、結構乗れねえなみたいな時もあるんだけど、まあ、それはそれでちょっと面白いっていうか、うんうん、その緩さが面白さの秘訣なのかなっていう気がして、あとさっきもね、僕は全然この思い出やろう A チームさんのことは全然知らなかったんですけど、うん、やっぱそのライブとかツアーに行って、その神戸とか広島に行ったら、うん、よしって、やっぱり一応その地元に根付いたその中華のサブメニューみたいなのがあるから、うん、よしこの木に一気に食べていこうみたいな感じで食べ歩きするんですけど、うん、いやーこれ5キロとか10キロとか歩いても絶対消化できないだろうな。そうそう、すげえ歩く話してるよね。そうそうそう、途中から歩こうって結構ハードだぞこれ。アスケンのねアプリで食べ過ぎですねって言われるところとかも、そうそう、なんか一緒にちょっと歩いてる気分になる感じもすごい好きなところもあるし、ね、ここかみたいな、まあ、あとその今おっしゃった広島の話なんですけど、まあ、ちょっと話、はい、あのあらすじというか言うと、なぜか広島の、あれは料理何でしたっけ、何て言ったっけ、杏仁豆腐じゃない、何だっけ、天津飯、天津飯は、うん、あんがドロドロに入ってる、もう卵に溺れてるぐらいあんが入ってる、そうそう、それを確かめに行こうっていう話なんですよね。カロリー高そうだったな。そうで、すごくしかも量も多いと、あんも大きい、あのご飯の量も多いと。そうそうそう、でやっぱそれ調べると昔は工場がいっぱいあって、あ、そうね、でそこで働いた人が安く美味しくたくさん食べれるようにって言って当時の価格のままでやってるんですよみたいな、うん、できっとこれはその優しさから生まれた料理なんだなみたいな、うん、そうだな、そしてその時代に思いを馳せるみたいなところがすげえよかったわ。そういうなんかこうエネルギーがめっちゃ必要だった時代があったっていう、うん、そうそうそう、それはすごく良いしてると思った。とかやっぱ中華街の話とかですよね、とかその思いを馳せる、これってやっぱブラタモリとかと一緒だと思うんですよね。だから教養がない人が、例えば私みたいにあまり歴史が詳しくない人がいたら、何もね田舎だな、この道に何もないなと思って通り過ぎちゃうと思うんですけど、やっぱそこであった歴史とか知ってると、あ、この道はあの武将、何々が武将がこう、あの時の文献に残ってたとこかって、今はこんなコンビニとか立っちゃって諸行無常とか楽しいわけじゃないですか。だからそういう気づきをもらえる本、単に美味しそうだけじゃなくて、ちょっとあなたが今普通に食べてる料理もすごい誰かが受け継いできて、もしかしたらなんかここは昔学生さんがいっぱいいてねみたいな、そういうところの優しさからこうどんどんこうちょっとずつこうメニューが変わったりとかして定番が生まれてたりみたいな。でもなんかあれですね、このあとコロナ禍で、まあ、みんないろいろこう出歩けない時にちょっと周りの、あの個人店とか行って、うん、まあ、楽しみを探すっていうのとすごい空気的にはすごい合ってる気がしますね、うん、あとこの漫画面白いのは前半と後半での中でコロナが発生するんですよね。そうか、ありましたね。冷凍餃子のやつやってましたよね。そうそうそう。とかも餃子弁当の話がね。でこれがよりなんかこの作品にとってプラスに働いてると私は思っていて、やっぱ味を伝えることとかその文化を伝える尊さみたいな。でかつどこだったかな、第10話のカレーとかだともう閉店しちゃってるお店もあるんですよ。多分。うん、やっぱもう簡単にやっぱなくなっちゃうと思うんですよね、味って、うん、確かに。で多分料理って一番身近なものなの文化なんだけど、うん、じゃあどこが起源なのかとかそういう研究とか多分されてはいるけど、そんなにすごくメジャーではないと思うんですよね、うんうん、だからそこいう面でもなんかこの一瞬で消えちゃう儚さなのにすごく実は連綿とつながってるって今にあるみたいな、このなんか消しちゃいけないし、もっと覚えててほしいし、だからこそもっと補助金今ガンガン入れてほしいしっていう気持ちもないまぜになって、なんかこうやっぱちゃんと食って支えていかん、支えてるっていうとちょっと上から目線なんですけど、
なんかこうバトンもらわないといけない、その火消えないようにこう油をちょっとずつ足すみたいな外食作業、ね、ここしないとなぁとは思ったんですよね。やっぱなんかさっきに言ったことと通じるんですけど、まあもともと多分この町中華的な文化って多分高齢化ともつながってると思うんですよね、まあ、やっぱチェーン店っていうものと、この個人店っていうものの、この狭間期というか、町の中でもなんかこう年を取ってる人も多くなって、ついでいけないとかそういう話もある。それとも割とリアルに関わってる気がするので、うん、割とこうオンタイムなグルメ漫画っていうか、なんかいつ読んでもいい感じでもなくて、やっぱりこの時に読むべき漫画だなっていうのは感じました ね、うん、なるほどね。いつ食えなくなるかわからないねいと思って、近くの中華屋でチャーハン食ったら激まずだったそあそこも良かったですけど、あとね飽きたのか、まあ、取材的な限界があったのか、突然なんかこういう野方ホープでいいんですか言い方、チェーン店ポンって出てくるんですよね。チェーン店でもあのね、メガネかけたすごいチャーハンと達人があるあそこ良かったっ、ね、でもあの人もう辞めるって嘘みたいなね、バンドマンのね、そうそうそう、ベースでみたいな。それでもさ、その話って日高屋レベルでもなんかよくしたりしね、あると思います、ね、場所によってなんかすげえうまい日高屋ある、あるある、今日はあ米がパラパラだみたいな王将とかはね、やっぱこうフランチャイズ的ななんかこう、うん、作り方が違うみたいな、なるほどね、うん、神宮球場の前っていうとホープ県っていう有名なチェーン、うんうん、あとね、あとはなんかその京都は唐揚げがでかい問題、これ本当これは本当です最初そんなことないよとか言われて、みたいな。でも確かに思い出せば確かに絶対でっかい唐揚げあるわって思いましたね。なぜか巨大な唐揚げがついてくるっていうね、うん、あれ面白かった、みたいなまあでもこれすごい、この増田さんは紳士だなと思うんですけど、これはウェブで連載したやつで、書き下ろしにその後日談みたいなのが入ったりするんですけど、それは違うっていう京都の友達に突っ込まれてごめんって言ったりとか、そこの正直さもね、とてもとグッドフォーミーでしたね。でももう一回それかぶさったりするんで、いやでかいみたいなそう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 ね、まあそういうもんだからね、今のものは多いっていう。あとなんか野田さん、野田さんじゃない、そっか、ちょっとさっきのレーベルのお話聞いて、はい、ああなるほどなってちょっと思ったところが一つあって、うん、まあ、さっきだから要はそのなんかレーベル的に星野源さんも、まあ、昔いたようなという話で、はい、かたま星野源さんのエッセイとかも読んだりしたことがあるんですけど、やっぱりこうアーティストの方ってこう見つける才能というか、こう何でもないものとかからこう、うん、こうふっと受け取れる感受性とか才能がやっぱり豊かな人って、その漫画描かせてもやっぱ面白いもの描けんだなってすごく感じましたねでこれは個人的な話なんですけど、うん、やっぱり私が担当してる漫画家さんとかでも、うん、もう漫画しか読まないし趣味漫画しかないですっていう人よりも、うん、いや漫画はなんかそんな読まなくて、めちゃくちゃなんか趣味はガーデニングですとか、うん、なんか全然違うことやってる人の方がすごく面白い漫画をポンって出すこととかすごくあるんですよね。だからそういう意味でもなんだろうな、なんかもっと芝漫画は本当にいろんな人が描いてほしいと思ってるんですよ、うんうんうん、絵が上手いとかは全然どうでもよくて、はいはい、こう感情とかその感受性を表現するメディアとしてもっとみんな漫画を描いてほしいし、うん、そのための準備もできてると思うんですよ。 iPad でも描けるとか、うんうんうん、そういう意味でやっぱりこういうあなたの目線じゃないと描けない料理があるとか、こういう感情があるっていう意味ではなんかこういう作品もっと出たらいいのになと思うんですよね、うんうんうん、まあまあ手間はかかるからね、漫画描くのってちゃんとそれがお金になるかどうかとか、うん、そこのところはあると思う、ね、まあ、そこのところはあるんですけど、発表できるものはまあいくらでもあるじゃん、うんうん、例えばノートで発表したっていいわけです。そう、あ、もちろんもちろんもちろん、そのお金にしなくてもいいとは思うで、まあでもそのお金にしなくてもいいってそのモチベーションの問題にもつながっちゃうから、う、ね、まあ、でもなんかこの手の漫画って多分マジでやったら負けだと思うんですよ。なるほど。っていうか、なんて言えばいいの、ほうほう、やっぱ専業じゃなくて兼業の人が気楽に書くからその情報量の良さっていうのがあって、でおそらく、例えば和田誠さんとかがもともとイラストレーターだったんだけれども、うん、デザイナーだったんだけどエッセイ書いたら面白いって、多分それ気が抜け、うん、なんか専門じゃない人が、うん、まあ、気楽に書いた感じが多分いいんですよ。それもある。でそれってある種 の、 その作品の質にも関わってきて、多分出版っていうものの中にそういうジャンルのものが多分一部占めているんですよね。だからなんて言えばいいんだろうな、まあ、より今だったらすごいやりやすくなってるし、逆に言えば専業の人はマジで本気でなんかこう骨太の作品を書かないとっていうのもあるし、うん、なんかその
まあ出版なんかこう一つのカルチャーの中の一冊っていう感じが僕の中では位置づけですね。だからグラフィック的にはあれですもんね、その料理の絵とその店のあるとかその町の円形以外の部分は、うんうんうん、まあ、全部すごいシンプルな人で、ね、全部それで描かれてるっていう感じだから、うんうんうん、そういう意味ではまあ構成的にも、うん、考えられてる作品なのかな、うん、その力の具合とかも考えられてる作品なのかな、うん、あとなんかこのコマ運びとか多分ネットのなんかヨッピーさんとかいるじゃないですか、 なんか写真を使ってなんか文章を使ってレポートするみたいな、はい、そのなんかテンポにちょっとこう似たものを僕は感じていたり、まあ、ある種 の、 その SNS っていうものの語り方、うん、レポートの仕方の方みたいなものを、うん、多分この漫画には多分影響がある気がしていて、うん、まあ、それでもなんかすごく今っぽいなと、うん、で、もともとネット連載だったですよね、ジモコロでしたっけ、ジモコロさんで、はい、連載してて、まあ、それはかなり意識してるんだなというのが、うん、感じましたね。なるほどね、うん、まあ、あとはさ、この中でいろいろとよくわからない料理が出てくるわけじゃん、うん、そのダルメンっていう話もあったりさ、ね、あとバンメンと俺知らないんだけど、バンメン、ね、バンメンはね、あれなんですよ、バンメンもしくはパンメン有名、なんか中国ではなんかファストフードみたいにそこで食べれる牛丼みたいな感じで、ババにもお店があるんですよ。あ、それで知ってた、それで知ってました、美味しいんですよ、バンメン、バンメン、そっか、だからこういうなんかね、よくしかもそれが地域でさ、うん、地方で発展してるとかっていうのはすごい面白くて、うん、こういうなんか地方が面白いみたいなところがすごく出てるのは、うん、やっぱりいいなっていうのはすごく思ったところだな。僕もなんかこう中華行きたくなって、中華屋行きたくなって住んでる川崎駅に天竜っていうところがあるんですけど、うん、そこに行ってチャーハンを食べたんですけど、うん、なんか別に具とか全然入ってないんですよ。あ、そういうチャーハンなんだ。そうですね、なんか多分なんか400円ぐらいなんですよ、すごい安くて、でも化学調味料とかすっげえ入ってんだろうなみたいな感じなんですけど、多分ここでしか食えないみたいな、多分カレー粉がちょっと入ってるんですよ、あ、やっぱここでしか食えねえなみたいなところです。川崎もやっぱり労働者が多い町なので、そうですね、量と油みたいなものをかなり意識しているもので、改めてお腹がすく漫画ですね。多田さんはなんか今、いや別に、まあ、体壊さないように頑張ってほしいですクイズで、ね、あ、でも今ね、紙版の本と私は電子で買ったんですけど、うん、見比べてやっぱ電子だとフルカラー4色なんですね、全ページが、うんうん、本は本でまた決まっ、すごくいいこう想定的な良さがあるけれども、うん、ちょっと個人的にはぜひ電子版で買ってみてほし、うん、見てほしいなと思いましたね。美味しさより美味しく見えると思います。あ、そうですフルカラーの方が、ね、フルカラーの、まあでもこれはそんな、うん、まあ、こう絵の料理の絵のうまさを超えた良さがあるとは思うんですけども、うんうんうん、頑張って水彩で描いてるせっかくだからね。いや、あの僕はだからその美味しさみたいなところには惹かれませんでしたけど、うん、この漫画の、うんうん、でもあのやっぱりさっきもちょっと言ったような、あのなんつったらいいんだろうな、海外のものがどう日本に入ってきて、うん、それがどう日本でローカライズしてき、そのバリエーションでっかみたいなところの話とかはすごく感銘を受けたところで、うん、で俺は全然知らなかったけど、この酸菜っていうの、あの酸っぱいの酸に、酢に、あの、あ、酢じゃねえな、酸に、ナッパの菜とか言って酸菜っていう、これ白菜の、あのなんかね、そういう料理があると。高菜とか言って。そうそうそう。で、どんどん混乱に落ちてくると、白菜のはずなのに高菜なのみたいな。で、それが実は、あの中国で、ここの地域で白菜で作られてるけど、こっちでは、あの、白菜使われないから高菜になってるっていう。だからイコールなのだみたいな。だから完全に一人相撲なんですね。そうそうそう。一人相撲だけど、やっぱり、その、なんていうか、文化のさ、うん、豊かさみたいなものとか、うん、そうそうそう、そのなんていうか、それが言葉にまとめられた時に誤解が発生する仕組みとか、さらにそれが広がっていくとか、やっぱこれ文化の面白さだなって本当に思う作品で、実際ね、誤解によって生まれたメニューもあるわけです。あるある。だからそこはすげえ面白いよね。確かにその視点はなんか、まあ僕そんなにあのグルメ漫画って読んでないんですけど、うん、なんかそう読んだのはなんか初めてな感じがしますね。そういうことね、はい、そうだね、うん。あとな、なんか意外とこう食べた時の美味しいっていう表現もドライで結構好きなんですよね。そうね、そこで勝負はしてないよね。そうそう、こうメジャーな
やつだとやっぱりハムみたいな顔ので美味しさを伝えるとかベローンとかね、あのチーズが、そうチーズがベローンとか服が脱げちゃうとか、そうそう、甲骨の表情を浮かべるみたいなのがやっぱりメジャーなんですよね。だからそこはで勝負してないっていうのも確かに実際多分語りようのない店はだいぶ切ってると思うんでもっと食ってますよね多分ね。 NG 店これどうしようもねえなみたいなすごく、まあ、納得したのがやっぱり日本人ってすごく変える、なんていうかいい意味でチューニングするじゃないですか、うん、やっぱなんか説得力あるなと思ったらやっぱご飯に合うように日本人変えちゃうのでは説は確かにって思いましたね。なんかチャーハンおかずになんかご飯食べたみたいななんかその描写なかったですね。あとね、それで言えばその中国の人が逆にこれぐらい田舎っぽい古い味はもう本国には残ってないんで、逆にね、みたいな話とか、そう作ってる側もこれは日本向けに作ってる味でみたいなのが明確にあったり、うん、逆にそれがなくなって今ではもうなんか源流がわからないみたいなこともあるし、ね、いや本当そんな感じですぐ消えちゃうと思うんですよね。だから大体奥からおっさんが出てきて、あそれはねみたいな、そのおっさん死んだらわかんなくなるな、いやそうなんですよね感じ、面白さありますよね。逆にやっぱり味っていうものが我々が食べてるもの自体もし結構平板化してるっていうことをなんか気づきましたね。やっぱチェーン店もそうだし、まあ大型スーパーもそうだし、なんかそういったものでなんかそのバリエーションっていうものが失われてるっていうことを逆にこの漫画で知りましたね。なんか食ってるものなんか一緒じゃんみたいな、だけどやっぱりこう個人個人のこの個人店だと歴史がいっぱいあったりとかして、また違ったものが食べられることにこう面白さがあるわけですけど、まあ、それはなんか我々の食生活のなんかこう、うん、豊かさみたいなのが逆に奪われてるっていう感じも思いましたね。俺なんかまさにこの年末年始さすげえ忙しくて、あの普段料理するわけですけど、もうコンビニ弁当しか食わないみたいな1週間ずっと続けてる、ね、後輩にもう本当食うものなくなるからね、同じもんばっか食っててね。確かにそう、やっぱり僕も会社の周りのチェーン店だけだともうなんか 牛丼、カレーみたいな、そば、はい、みたいな感じになっちゃって、で今コロナ禍で割とこう個人店が潰れちゃってるので、うん、なんかその寂しさとともになんか記憶される漫画にならないようになってほしいと。本当だね、うん、まあ、Uber は UberEats は UberEats で逆にじゃあなんかこう汁がこぼれないようにとろみをつけましたみたいなこう文化の発展の仕方もあるかもしれないですけど、さっきのなんか学生さんが多いからなんかちょっと多めにしたとかはちょっとなくなっちゃいそうな感じはしますよね。なんか、まあ、ウーバーイーツであの海抜ゼロメートル地帯のひたひたのやつは絶対運べないですね。絶対運べないタレでひたひた。そういう意味でなんかやっぱりよりこの作品の良さがね、コロナで輝くんちゃうかなと思います、なるほどね。はい、ということで、大丈夫ですか？大丈夫です。やりました。はい、ということで、改めまして今回取り上げたのが5日中華屋でチャーハンをという作品です。はい、増田香織さんの作品ですね。はい、うん、あのまあ、漫画読みの人でね読んでないっていう人も結構いるかもしれないので、うん、ぜひ読んでいただきたい。そうですね、割と最近2020年の12月末に出た本ですね。出たてです。なるほど、はい、ということで、はい、ぜひ読んでいただきたいと思います。はい、はい、そして次回なんですけれども、次回はですね、原がプッシュする作品ということで、カレーザワカオルさんの一人で死にたいという漫画を、取り上げたいと。一人で死ぬにはとか一人で死にたいとかあ、でもあとカオルつながりですね重要な情報があるから分かりませんが、カレーザワカオルさんの拾わなくていいやつだった、はい、すいません、はい、ということで、そんな感じでですね、今回のサンデー漫画クラブはこれで、おしまいです、はい、以上原と、林と島村とタダでお送りしました。また次回お会いいたしましょう。それじゃあまた。